皆さんこんにちは、未来です。今回も主婦活していきます。今回は3回目ですね。今回は卵焼き、きんぴら、れんこん、白滝とネギの柚子胡椒炒め、豆腐オムレツ、サラダ、照り焼きチキン、そしてここには載っていないんですけれども、オニオンスープも今回は作っています。今回はね、撮ったの月曜日なのでちょっと忙しいです。まず最初にきんぴら、れんこんの合わせ調味料を作っていきます。水 150cc、 お酒 100cc、 みりん 100cc、 醤油 100cc の中に砂糖を適当に入れて混ぜて、その中に入れます。でこれを1週間ぐらいですね、使っていきます。この合わせ調味料ですね。で、きんぴられんこんをするので、れんこんですね、お弁当用なので4分の1カットで、人参ですね。人参も細いところは半切り、他はいちょう切りみたいな感じです。で、今回きんぴられんこんの中に椎茸も入れる予定です。で、この玉ねぎはですね、オニオンスープを作るので、オニオンスープ用にですね、切っています。はい。で、オニオンスープを作っていきます。玉ねぎと半分ですね、人参入れてオリーブオイルで炒めていきます。飴色になるまで炒めていきます。ほんと8倍速にしてるのでめっちゃね手際がよく見えますが、そうでもないです。で、飴色になったら水を入れて放置しておきます。で、ごま油でレンコン、人参、椎茸を炒めていきます。ほいほいほいと炒めて、で、その後に合わせ調味料を入れていきます。もうこれでね、完成なんですよ、ほぼほぼ。こんな感じでレンコンに色がついてきたら、ごまとあと一味唐辛子を入れて完成です。こういう風にタッパーに入れていきます。はい、入れてますね。この合わせ調味料を作っておくとめちゃくちゃ便利です、本当にで、グツグツなってきたので、コンソメを2つですね、キューブ2つ入れて、あとはだしの素を少々入れて、スープはほぼほぼ完成です。で、次卵を2つ割ります。卵焼きを作っていきます。これは前回も作ったので、作り方は、まあ、パスするわけなんですけれども、うちは 白だし派です。調味料は、はい。で、油をいっぱい入れて、油をいっぱい入れる理由はですね、このフライパンがちょっと古いのでくっつくからですね。そろそろ変えないとやばいな。こんな感じで卵焼きを作ったら、まな板に冷めるまで放置しておきます。で、さっとボウルを洗ったら、次は豆腐オムレツを作っていきます。豆腐をこんな感じで細かくしていって、卵ですね、2つ入れてよく混ぜます。で、それに塩コショウとハーブソルトを入れます。で、とろ火でずっと湯がいてとろ火で焼いていきます。で、その間に食器を洗っていきます。で、いつの間にかこれはですね、オニオンスープができてますね。もう完成しておりますで、冷めたかなと思ったので卵焼きを切ってます。で、タッパーに詰めています。で、フライパンを洗って、で、これはあれですね、オムレツ用のお皿ですね。私はフライパンで形を作るのが苦手なので、お皿で形を作ります。で、まだかなと思ったので、次に白滝とネギの柚子胡椒炒めを作っていきます。あ、もういい感じ、いい感じかな。で、チーズを入れて、あったかいうちにですね、こういう風に形を彩りますじゃないわ、作っていきます。で、白滝を洗っていい感じの大きさに切ったら、白滝を炒めます。
で水分がなくなるまで炒めていきます。ちなみに今回の油はごま油です。そしてネギをボッボッと2つかみぐらいですね入れていきます。でその後にだし醤油かな、だし醤油だかな、だし醤油だね、だし醤油とみりんを入れて全体的に馴染んできたら柚子胡椒を2センチぐらい入れてます。風味だけ楽しみたい人は1センチとかでも OK だと思います。で今日の夜ご飯なので器に入れていきます。で余ったのでこれは私の明日の昼ご飯ですねになりますね。ヘルシーな食べ物です。次に照り焼きチキンの下準備をしていきます。ポリ袋に今日食べる分と明日のお弁当分のもも肉ですねを入れて、塩コショウを入れて、片栗粉入れてもみもみしてしばらく放置しておきます。でこれは冷凍保存するのでラップにくるんでいます。この一つのかけら、今二かけらできたと思うんですけど、これが1日分になります。でついでにひき肉も冷凍保存ですねしていきます。これも1日分ですね、1かけら1日分なのでこれで2日分っていう感じですね。で食器を洗っていきます。 OKOK。 あ、次はサラダ作りですね。サラダを切っていきます。で芯だけ切って、あとは千切りですね。私は千切りした後にザルに入れて洗います。はい、洗いました。で次にきゅうりです。きゅうりこんな2人でね食べきれないからまず4分の1ぐらい輪切りにしますねでこれをキャベツの中に投入します。でこれはトッピング用のきゅうりです適当だな。でトマトもちょっと多いかなと思ったんですけど一玉今日は使います。一人半玉ずつです。半玉って言うのこれ、半玉で盛り付けていきます。適当だからね、ほんとこの辺で。その後にこの前時間があったので作っておいたんですけれども、これは手作りチーズです。塩分控えめの手作りチーズなのでこんな感じで入れて、あとはハーブソルトと、あと今のなんだ、オリーブオイルだ、オリーブオイル入れてドレッシング、これめちゃくちゃ美味しいです、この作り方で。次に照り焼きチキンを作っていきます。照り焼きチキンもうちっちゃいやつにね、ちっちゃいフライパンでいつも作ります。肉系はできつね色になるまでしばらく置いておきます。皮が下になるようにですね入れていきます。で焼いてる間に、砂糖2、みりん2、お酒1、砂糖適当入れて混ぜておきます。さっきの調味料、合わせ調味料作った一番最初にですね作ったやつとほぼ一緒なんですけどね、水が入ってないですね。でいい感じの形になったのでオムライスはケチャップをつけて完成。あーもうない。でいい感じに焦げ目がついたので、はい、入れてますね調味料。これめちゃくちゃ美味しいです。水を入れるとねサラサラになっちゃうので、これは水が入れない方がいいんですよね。水を入れなかったら結構トロトロになる、美味しい。でこれは明日のお弁当分ですね。でネギを置いてタレをちょっとかけて終わり。完成はこんな感じです。今回の夜ご飯です。はい参考になったら嬉しいです。でインスタグラムのストーリーにですね、作ったら毎日クッキングでストーリー上げてるので見てみてください。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。